はい、どうも皆さん、こんにちは。この度は、重大発表がありまして、この動画を撮っております。クラクラチャンネルの、ケイスケです。ポン!ということで、ちょっとですね、皆さんに重大発表というか、報告しなければいけないことがありましてね、ちょっとね、今撮っているんですけども、実はですね、私、ケイスケ、2月4日、月曜日に開催された、エアギター、札幌雪祭り予選、1位通過いたしました。よいしょー。はいはいはい。ということで、動画とかね、コミュニティ機能とか、ツイッターの方でもお知らせしておりました。私、ケイスケですね、3年ぶりにですね、あ、ちなみに2014年エアギター世界要因なんですけどもね、2017、8とか、出てなかったんですよ。なので、3年ぶりに、エアギター予選1位通過することができました。皆さん、本当に応援ありがとうございます。なのでね、今日はですね、まあ、北海道に行ってきたわけで、札幌雪祭り。まあ、それに関するね、エアギター予選のね、まあ、雑談というか、もう、スケラジオ的なね、感じで、今回の動画をお送りしていきたいなと思います。まずは、応援してくださった皆様、そして Twitter などでお祝いコメントくださった皆様、本当にありがとうございます。で、あとは、北海道の、に住んでるね、リスナーさんもね、結構見に来てくださいまして、本当にね、ありがとうございます。応援してくださって、動画とかもね、撮ってね、くださって、ツイッターの方で上がってますんで、まあ、ケイスケエアギターで検索していただければ、見れると思います。でね、自分もね、ちょっと自分のプレイ動画載せようと思ってね、一応撮ってたんですよ。撮ってて、で、このチャンネルで公開しようかなと思ったんですが、ちょっとね、著作権的に厳しいかなっていう感じなので、ちょっと今回、断念いたしました。申し訳ありません。著作権のもう普通の楽曲とかって、まあ、BGM とかで使うとね、結構やっぱり著作権で YouTube とかうるさいんですよ。あのね、一回ね、フリー素材の BGM 使用して、動画とかね、作成して載せたんですよ。そしたらね、著作権申請されてる、なんか楽曲に似てたっぽくて、それが、広告とかつかなくて通んなかったっていうことがあるんですよ。で、今回使用した楽曲も、エアギター最終予選で、使った楽曲、あれはね、4分ぐらいの楽曲で、一部一部をほんとね、10秒ぐらいで抜粋して、ギュッて縮小したやつだったんで、動画して、動画載せれて、で、収益化もできているんですけど、今回使用した楽曲に関しては、結構ね、何秒以上使うとダメだったんだっけな、アウトだっけな、30秒以上だったっけな、まるまるね、使っちゃうとアウトだったんで、今回使用した楽曲に関しては、結構ね、3、40秒ぐらいね、そのまんま使っちゃってるっていう、感じの曲だったんでね、今度はね、今回はちょっと載せれないという形になりました。なので、ツイッターやってる方ね、ケイスケエアギターで検索するとね、動画出てくると思います。自分もね、いいねしてるんで、まあ、自分のいいね欄から、探してみてね、ご覧ください。で、札幌雪祭りの感想をちょっとね、話していくんですけど、まあ、なんで札幌雪祭りでエアギター予選開催されているかっていうと、知らない人のために一応説明しておくと、エアギターって、の世界大会ってフィンランドの、で、開催されてるんですよ。まあ、フィンランドオールっていう地方で開催されてるんですけども、フィンランドと日本の国交樹立100周年を記念して、今回札幌雪祭りで、まあ、フィンランドフェスティバル的な、7丁目あたりでね、やったんですよ。で、フィンランドといえばっていうので、まあ、エアギター予選、じゃあちょっと開催してみようかっていう形でね、開催される運びとなりました。で、会場、すごかったですよ。こちら、ご覧ください。フィンランドのヘルシンキ大聖堂の雪像、このステージの上でエアギターをやりました。で、めちゃくちゃもう下手した、もう世界大会のステージよりもでかくて、横幅が2、30メートル、奥行き6メートルのところでエアギターやってきました。で、やってきた感想としては、めちゃくちゃ寒かった。確かマイナス8度とか、で、ほとんど途中からもうほぼ裸みたいな状態になってプレイしたんで、めちゃくちゃ寒かった。だからね、動画撮ってたんですけども、ちょっと見直したらね、やっぱりね、寒すぎて、体がね、かじがんで、ちょっとね、キレが悪かったですね。まあ、行く前は、まあ、ウォーミングアップとかして、体温めればなんとかなるだろうと思って、まあ、ちゃんとウォーミングアップもして、体温めてからやったわけなんですけど、もう全然出た瞬間に、もう一気に体が冷え込んで、思い通りの、練習通りの動きではなかったですね。もう練習通りじゃないですね。もう全然違った動きとかも入っちゃったりとかしてて。で、あとはね、やっぱり、雪像なわけですよ。雪なんですよ、ステージ上が。
なので、まあ、雪とか経験したことない人、わかんないと思うんですけども、雪ってさ、こう人がね踏めを踏むほど硬くなってちょっと滑りやすくなるんですよ。北海道とかね、あの横断歩道とかコンビニの前って人の通りが激しいんで、そこの雪って もうかなり固まって、あの転びやすいランキングとかでもうね結構上位に食い込むんですが、まあそれぐらいね、なんて言ったらいいんだろう、ステージ上も結構ね足場が悪いというか、ちょっとねあの転んで怪我しちゃう人出ちゃわないかっていうのが少し心配でしたね。まあただやった感想としては本当にちょっと転びそうになって重心が定まんなくて、さっき言ったように練習通りの、動きじゃない動きとかも入ってたりとかしてね、あのやっぱり変な筋肉を使ったっていう感じだから、もう翌日筋肉痛でなんか普段使わないようなところがちょっと痛くなったりっていうのはありましたが、まあ、ただすごい良かったのが、あのお客さんがめちゃくちゃいっぱいいて、であとはね海外のお客さんとかもすごい多かったんですよ。あの今ね中国旧正月じゃないですか、もうクラクラの方でも旧正月のあのキャンペーンとかやってますよね。なので中国人の観光客がすごい多かった。ホテルももう廊下から中国語がもう飛び交うぐらいな形で中国のお客さんも多かったし、あとね欧米の方とかも、ね、結構いらっしゃって、もうなんか世界大会に似てる雰囲気、もうみんなノリが良かったんですよ。やっぱりお祭りだからですかね、ノリもすごい良くて、歓声とかもめちゃくちゃ上げてくれたりとかして、すごい楽しかったですね。で今回自分がやったプレイの内容としては、まあ、今まで自分結構何回 海外に行きまして、で海外の人たちに、受けた、小ネタとか仕込みですね、仕込みをもうギュッと1分間に綺麗に出し切れるようなもう 5,6 個ぐらい仕込んだプレイをねやったんですよ。もう海外向けの人た、海外とかにももう世界大会想定してるぐらいなつもりでね作りましてやりまして、やっぱり歓声もねいっぱい上がってて、すごいああこう頑張って考えた甲斐があったなって思いました。ちょっとね1月ね動画毎日2本ぐらい投稿してて忙しくて、曲をね聴いて探して編集する時間っていうのもなくてね、ほんと大変で練習時間もなかなか作れなかったですよね。なので1月末あたりはねちょっとエアギターに集中したくて動画ね1本ぐらいしか投稿できなかったんですけれども、まあそれぐらいに頑張って練習してね考えて作ったプレイとなっておりまして、なんとかね1位通過することができました。あの今までのエアギターって仕込みあっても2個とか、のプレイとかだったんですよ。なのでもうめちゃくちゃもう海外の人たち受けるような仕込みをもう綺麗にしっかりと発揮 できる、できたらね、5,6 個ぐらいもう一瞬にもうこう詰め合わせたらめちゃくちゃ面白いんじゃないかなっていう仕込みの全部乗せみたいな、全部盛りみたいなプレイをやったんですよ。ただ今回やったプレイに関しては本当はあともう1個から3個ぐらいはねもっと仕込めたんですが、ただステージが雪像なわけですよ。傷つけたりとか汚したりとか散らかしたりってやっぱりダメなんじゃねえかなって思ったので、本当は仕込めるはずの仕込み1個から3個ぐらいねもう減らしちゃってます。減らしてるんですけども、まあでも仕込み 5,6 個ぐらい仕込んでたんで、まあめちゃくちゃ仕込みましたよね。で、まあ、おかげさまで1位通過いたしまして、僕がストーカーしている、エアギター2014年、2018年世界チャンピオンの女優の名倉ななみちゃんも笑顔で祝福してくれました。ありがとうございます。いや、今回もななみ相変わらず可愛かった。本当にストーカーした、してきた回があったなと、去年はね、鹿児島までストーカーしていて、今回北海道まで行きまして、南は鹿児島、北は北海道までストーカーね、してきました。だから自分ね、全く旅行とか行かないんですよ。まあこういう機会とかじゃないと、全然ね、地方とか行ったりしないんですが、まあ、初めての北海道。で、かつ、札幌雪祭りも見れて、で、北海道の美味しいご飯、後で紹介するんですけど、北海道の美味しいご飯も食べれて、で、予選も通過して、大好きなね、タレントさんにも接近できる。もう最高な旅だったなって、思いましたね。で、何食べたかっていうと、あの札幌ねもう何がうまいんだろうってねいろんな人に聞いたね、もう何でもうまいと、もう海鮮とかも間違いないしジンギスカンは食っとけとかいろいろいただきまして、まあ味噌ラーメン食べたりとか、あとはねお寿司ですね、打ち上げでお寿司いただきましてごちそうさまでした。でやっぱりジンギスカンね、さっき言ったようにジンギスカン食べに行ったんですよ。まあそうしたら本当にうまかった。もうびっくりした。あのラム肉ってなんかちょっと臭みがあるみたいな話聞いたことがありまして、自分ねあの今まで羊の肉って食べたことなくて、ちょっとね本当に美味しいのかなと思って食べたんですけど、全然臭みとかもなくて、やっぱうまいところは本当美味しいんですね。めちゃくちゃうまくて口に入れた瞬間もいや肉が柔らかい、本当に柔らかくて、俺ね歯が悪いんですよ。
あのうちのね家系って歯がね悪い家系なんですよ。僕もね全然ね歯強くなかったんですけど、そんな自分でも噛み切れるぐらいのもう余裕でね、すってもう歯がすって入るぐらい、それぐらいの柔らかさでしたね。で脂も乗っててすごいジューシーで、いやもうとろけるようなお肉でした。あの今まで羊ってなんか脂乗ってるイメージなくないですか。こんな脂乗ってるんだっていうぐらいのジューシーさ、もう肉汁とかもすごかったし、いやもう一回ねまた北海道行ってジンギスカン食べたくなりましたね。でやっぱりね札幌ビールですよ。札幌ジンギスカンを札幌ビール園、札幌ビール博物館だっけ、なんだっけ、ちょっと名前うろ覚えでちょっと忘れちゃったんだけど、そこでジンギスカン食べて、でビールもね飲み放題で飲んだんですけど、まあねごくごくいける、グビグビいけちゃって、あのねドイツの時ぐらい、ドイツ行った時ぐらいもうねもうぐいぐい進む、それぐらいはやっぱり本場のビールってうめえなって思いました。でまあ今回予選通過したわけですよ。もう北海道も堪能してね、予選も通過したわけなんですけども、日本決勝大会ね、予選通過したら日本決勝大会に出場して、でそこで優勝するともうタダでフィンランドに行けて、でエアギター世界大会に決勝大会に出れるっていう、まあそういうシステムなんですけども、まあとりあえず私ケイスケ日本、予選ですね、まあ札幌予選通過しまして、日本決勝大会に出れることが決まりました。ただね日程聞いたところね、まだね詳しい日程は決まってないんですけど、なんかやっぱりね7月に開催されるみたいで、5ヶ月も先なんですよ。5ヶ月は長いなと。いつもね、大体、エアギター予選って、まあ、早ければ4月とかに始まって、4、5、6って行われて、で、まあ、4月あたりに決勝だ、なんですけども、まあ、2月なんで、めちゃくちゃ早い時期に開催して、通過したんで、今がね、じゃあ毎月、毎日練習するかっていうと、まあ、すごいね、上手くなるとは思うんだけど、多分自分のプレイに飽きると思うし、ちょっとこの時間どうしようかなって思ってます。どうしようかなってやっぱ悩みますよね。まあその分曲探して編集したりとかネタ考える時間っていうのはあるんだけど、ちょっとね、エアギター予選に近づいてて、ちょっと動画投稿落ち着いちゃったっていうか少なくなっちゃってるんで、動画投稿もね頑張りたいんでね、やっぱり曲探したりとか編集する時間もなかなか取れないので、どうしようかな、なんかおすすめの、ロックな曲、ね、詳しい方いましたらね、この曲はね、マジエアギターに向いていると思いますよと、いうね、方、もう洋楽ロックファンがいましたね、ぜひともおすすめ、教えてください、コメント欄に。一応ね、オフスプリングのカムアウトスインギングっていう曲をやりました。自分結構メロコアとかパンクロック系の曲好きで、サム41の曲とかもやったりとかしたし、あとはそうだな、グリーンデイとかもやったことあるし、まあそこら辺ですね。メタル系もまあ聞くっちゃ聞きますね。あと、まあ世界4位になった時の曲はロフトプロフェッスのエブリデイコンバットっていう曲をやったんですけども、まあ、なんかそういう感じの曲が好きですね。いや、でも、3年ぶりにエアギター予選出たんですけれども、まあ、去年は MC として出てね、あ、やっぱエアギター面白いなと、自分も出てみたいなと思って出たんですけど、やっぱりね、実際やってみると楽しかった。もう3年ぶりにやったらね、もう、なんだろう、お客さんが、わーとかって言ってくれる。なんだろう、今まで、まあ、芸人やってきて、で、まあ、YouTuber になってゲーム実況やってるわけですよ。で、毎日パソコンの前で独り言、毎日話し合えて。パソコンで、まあ動画載せてね、コメントつくのは嬉しいんですよね。やっぱり視聴者様の反応って見るとすごいね、好きで、もうコメント欄で毎回いつもね、楽しみにしてるんですけども、やっぱり自分が考えたことをステージ上で表現して、で、それでお客さんがさ、こう、わーって言ってくれる、全くの赤の他人を、たった1分っていう短時間で、何回もね、こう、なんだろう、わーって言わせたり、笑わせたりするっていう、あれがやっぱり楽しかったっすね。やっぱ、芸人やってね、ネタ、お笑いとか、あとエアギターもそうですよ。自分が考えたことで人がこう熱狂するみたいな、そういったものを作れたっていう、この承認欲求的なものが満たされる感じ。それがやっぱ面白いですよね。エアギター何が面白いのって、ね、なんでやってんのって言われるんだけど、自分の好きな曲を1分間にめちゃくちゃかっこよく、編集して、それをめちゃくちゃかっこよく振り付けして考えてやるっていうのがやっぱ、楽しいんですよ。で、それで、全くの、ね、赤の他人を、もう短時間で、こう、笑わせるっていう、それがね、楽しいんですよね。はい。なので、やっぱりね、この調子で、日本チャンピオンになって、初の日本チャンピオンになって、で、世界チャンピオンになれたらいいなと思っております。やっぱり世界チャンピオンとかになって、話題になったらさ、こうね、やっぱ登録者をね、増やすためにもね、やっぱりなんか自分がね、起爆剤にならないといけないなと思ったんでね、今回ね、今年チャレンジすることに決めたわけです。で、
世界チャンピオンにでもなれば、あ、なんかこの世界チャンピオン、ゲーム実況者でクラッシュオブクランっていうゲームやってるんだ、ちょっとインストールしてやってみようみたいなね、ユーザーも増えるかもしれないですか。なのでね、自分自身がね、そういう風にね、クラクラの普及に努めてやっていこうかなと思っております。いやでもね、世界チャンピオンになれる自信もねないんだよね。日本チャンピオンにもうなれるかな、わかんない。もうね、長谷奈々美ちゃんとかね、第2ラウンド、あの世界大会第1ラウンドは規定曲、あ、規定曲じゃない、自由曲で自分が編集した曲をやって、で第2ラウンドは協会側が用意した曲をアドリブで演技するっていうやつがあるんですけど、第2ラウンド俺苦手ではないんですけども、長谷奈々美ちゃんがねすごい上手すぎて勝てる気しないですね。あ、ちなみに名倉七海ちゃんは去年世界チャンピオンになってるんで、ディフェンディングチャンピオンとしてもうシードで世界大会決勝にね、行けるということなのでね、今回はね審査員として、今年は審査員として、参加しております。だから、あ、でも日本チャンピオンになったら名倉七海ちゃんとウォータープロの女優さんですよと二人でフィンランドに行ける、これはもう日本チャンピオンにならないといけませんね。ということで、反抗予告をした上で、今回はですね、エアギター札幌雪まつり予選1位通過したよーっていう動画、今までね、皆さん本当に応援、ありがとうございました。で、日本チャンピオンになれるよう頑張りますね。これからも応援の方よろしくお願いいたします。毎日ですね、クラクラ動画、ちょっと昨日はね、帰宅しなきゃいけなかったんで動画投稿できなかったんですけど、毎日ね、クラクラ動画投稿していきますんで、まだチャンネル登録してないよって方がいましたら、ぜひとも登録お願いいたします。はい、ということで明日からね、動画頑張っていきます。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。